でかいでかいでかい。来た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 。尺いった。こんにちは、トラウトショーチャンネルです。今日は秋アマゴを目標に上流域の方に来てみました。もうね、早いやつは婚姻色が出てればいいなと思うんですけども、なかなか今年はね、暑い日が続いててどうか分かりませんが、やっていきたいと思います。それではよろしく。霧がめっちゃ霧が上がってきた。お、めっちゃ群れ。何？全部アマゴ？その群れ何？アマゴ？マジで何の群れなの？アマゴなのかな？あんないっぱいいる。アマゴもあんな群れるか？お、でかいのいた。アマゴだ、アマゴ。お、でかいのいた。尺あったかも。今尺あったわ。じゃあただなんか赤くはないな。白いな、なんか。いた。やっぱ泡の切れ目切りかけるとこの真下だな。反応したな。
でかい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 。来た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 。尺いった。アマゴや。オッケーオッケー。いたいた。超尺アマゴ。よっしゃー。オッケーオッケー。こいつこいつ。よっしゃー。いたよ。めちゃ綺麗やん。色こそそんな出てないかな。よっしゃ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 。嬉しい。いや嬉しいな。よし、何センチですかあんたは。余裕で尺超えやね。素晴らしい。ゼロでしょ。31.5 だね。31.5。最高やん。めちゃ綺麗やしね。上流の甲州アマゴやね。甲州尺アマゴ。よし、ありがとね。31.5 甲州尺アマゴたまんないよね。いやーマジで綺麗。ありがとう。